4番でエヴァン特訓中、今井さんです。エヴァンたちにレッドマンです。今日は皆様に お知らせがあります。どうした？コロコロみんな読んだ？コロコロ11月号読んだ人2人しかいないから寂しいね。あの買ってきてね、ついにこの覚えてますか、 DG DG、 これはメラベンジャー入ってるやつですね。ああ激の、そうだ、何か分かんない、 DG 何か分かんない、 の、 のついについに本性が発揮されましたよね。おーおい、サバキーサバキー、そしてサバキの水、サバキの水、これマジでヤバいっす。なので普段はやんないんですけど、これだって12月の間だよ。いや、だいぶ先、だいぶ先ですけ だけどなんと今日は特別にここで来た緊急特番ということで、サバキの紋章の素晴らしさを皆さん、すごいコロちゃんの見てる人限定で、限定で見せたいと思います。いやすごいね。いやマジでサバキの紋章楽しみ楽しみ。俺もでも負けないよ。ほらゴールデンミスが入ったこのゴールデンザジョニーの入ったこのジョーカーズできて、はい、今も向かうお手製のね、迎え撃ちたいと思います。いやいやいや、もうさばきだもん、運賞のヤバさを見せますから。いやいやいや、その前に打ち砕くよ。見てください。いやもうね、打ち砕けねえんださばきだもん、運賞は打ち砕けないよな。びっくりするよマジで。俺もびっくりしたもん、最初は打ち砕けるかなと思ったけど無理だった。無理だった、これが恐ろしいのよ。怖いわー。ってことで、いきます。よし、いきますか。じゃあ最初はグー、ジョギョ、ボイン先行いくぞ。出番スタート。まあまあまあ、こっからね、始まる DG の恐ろしさ、そのミンチザムが痛いのだ。いやーし、ドローさん、はい、ドロー、はい、ドローして、チャージして、タイの、かっこいい場合になるぞ。ドロー、んチャージ、んタイの、ここに慌てない、慌てない、やばい、出ない、あ、いいのか、チャージして、タイエンド。もうどんどん DG の術中でハマってきてるぞ。タイエンド、あえて動かす、はい、あーやばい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 、なにこれ、チャージして大変の、これいきなり新カードいっちゃおうかな。いいっすか、一回新カードいっちゃって。いや、どうぞ。3マナだった、はい、まず戦慄のプレリュード、プレリュード、次に召喚する自分の無職率召喚する5軽くなります。なので1マナだった。はっ、次は新カードシュッサバーク DG。 ちょっと待って、早くね、モデルバジャーン、これなんとマスターカード、すごい。出た時に山札の表向きにします3枚、その中のメタリカと呪文とドラゴンを全て入れます。全部3枚いける。すげー、それだけじゃございやせん。おぉ、ターンシング、はい、手札から、はい、サバキの紋章と名前のある呪文をタダで打てます。打つのはこいつ、ドゥン、亡霖のサボ、きたー、サバキ。これによってこいつはまず次のターンまでバトル絶対勝つ。おぉ、全てのバトルが勝つ、あと選ばれない。なるほど。そして呪文、打った呪文は、墓地ではなくシールドに置かれる。これがサバキの紋章、やばい。墓地だけシールド上に重ねておく。なるほど、はい、じゃあこれ分かってんのにアタックしなきゃいけないんで。そうです、これはいやブレイクされたらもう一回使える。しかも、あ、でもシールド取りが、これはシールド取りがないですね。オッケー、でもなんだなんだなんだ、でも怖い怖い怖いタイムだ、ドロー、これが恐ろしさよ、サッパーク DG の。怖いな、こうやってシールドに刻むんですよ、正義の紋章をね。4チャージして4マナ、はい、8点をやし、まあいいよ。で、耐えんのかな、オッケー、ドロー、ダメだ。さあさあさあ、じゃあまず2マナで、はい、はい、クリスタ、はい、じゃあターン終了、うん、終了時、手札からサバキの紋章発動、石眼のサバキ、これは相手の武器で1回タップして次は起きなくします。はい、 しかもサバキ、正義、あのサバキの紋章なんで死ぬ、置かれる。おお、はい、しかもこいつはトリガー、あーやばすぎる、やばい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 、早くサバキ DG 倒さないといけないな。そう、倒さない限りサバキの紋章飛び続ける。やばい、アンタップドロー、お前をサバキ続けるぞ。今も運送罪深き今感じて、わかんねんじゃん。難しい言葉使おうと掴んじゃった、難しい言葉使おうと掴んじゃった。ちょっと罪深きとは言わないもん、普段の世界。そうだね、そうだね、普通はね、普通はね。よし、コンビニとかで罪深きとか言ったらやばいもん。よし、コンビニで罪深き言わない、罪深きペットボトルよ。よし、我のもとに集う、チャージして、はい、5万円でJOE、 あ、バーバーパパ、うわー強いね。イエーイ、で、ダブルブレイカーのスピン、あ、いや、攻撃いきますな。はい、じゃあ、バリバリってこいつね、あー、破壊されちゃった。でもこいつは、あ、いきますよ、5000なんて、あ、もう効果切れました。よし、はい、ダブル、ここでいい？ダブル、はい、こっちでいくね。はい、なるほど、あ、いいでしょう。よし、ターンエンド、で、こいつは消えますな。はい、はいはいはい、ありがとう、バーバーパパ。まあ、しかしね、アンドロ、これでね、終わらないですな、この一手は。ドロー、やばい、終わらないんですな。いや、じゃあ5マナをタップ、はい、
いきます。 DG 人の作りし物。おお、出た。メラベンチャーの DG。 さあ出た時にお互いし1枚ずつブレイクします、はい、この意味、この意味が分かりますか。はっ、お互いのシールド1枚ずつブレイクしたよ。自分でトリガーを発動できるの。ここをブレイクするよ。おお、さあ、はい、これでトリガー、ノートリガー。そしてこいつ忘れてませんよね、はい、自分のシールドゾーンにある裁きの文字を全てシールドが与える。あー、そうだった。ボーリの裁きダブルだった。ちょっと待って、これが選ばれず全てのバトルに勝つ。すごっ。じゃあクリスタでバットルズ破壊。はい、ターンエンド選ばれません。そっか。でバトルで勝ちます。ターンエンド、これ勝てる。あ、そっか、勝てるから。そう、勝てるから。この DG は裁きの文字がすっごい相性いいね。この裁きの文字めっちゃ回ってる。はい、フラットアップしてドロー。よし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 。そして選ばれませんからね、この2人は。状況も大きくなる。あー、なるほどね。チャージして、じゃあ島野でちょちょちょ、はい、ちょっと待って、4。うん、なるほどね。エラビット座上に入れます。これはもうそろそろちょっとやばいかもな。で、やばそう。やべえ。あ、まいった。よし、じゃあこの5マナで、はい、5マナで JOE 絶対音感。あ、絶対音感。はい、で、イガタかダブルプレイか。もうすごいになりますよ。そうだよね。すごい。攻撃するんですか。でも攻撃する。トリガーありますけど、いいんですか。いいです。はい、バリバリ。はい、じゃあシールマン、チーズジュック。はい、うおぉ、AI もなってきた。まあ、DG 人の作りしたもの出すとかね。はい、はい、はい。で、あ、こいつはどうせ消えちゃうから、うん、で、ボーリーさばきは DJ のターン始めた。これ撃たない、撃たないでいいです。うん、じゃあ DJ でお互い進行です。バンバン。はい、はい、で、攻撃の終わりに手札を全部捨てて3枚切るよと。いいけど、引かない。はい、じゃあ、絶対音が消えた。はい、ありがとう、絶対音が。うん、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 よし。いや、これシールドゼロし追い込んだと思ったでしょ。うん、今一瞬思ったでしょ。思った。それが違うんだよ。なんで。それが違うんだよ。シールドないじゃん、だってシールドないじゃんと思うじゃん。違うんですね。チャージ、はい、4マナをタップ。おでで、呪文名欲の裁き出た、また裁き。さあ、裁きに戻しましょう。シールドを追加します。これ、え、ブラウンのまま。あ、その上に裁きの帽子を刻む。へえ。じゃあ、攻撃いっていいですか。はい、はい。 DG でアタックするときにお互いしのブレイク。はい、ブレイク。おバリン、トリガーはバーナイン。はい、バーナインと、じゃあこっち名欲の裁き。はい、え、なるほど、なるほど。で、で、これはギャラッチの効果。ギャラッチの効果で、じゃあこれ、はい、しょうがないね。で、はい、ただタップされるこれ効果発動しますよ、この DG は。そっか。じゃまずバーナインドレします。じゃあ DG こっちタップされる効果。はい、お互いシールブレイク。ブレイク。やばい、無限ループ。バーナインと名欲の裁き。バーナインで2ドロー。なんで、待って待って、しかもなかった。じゃあ DG のアタック。ああ、何、今 DG 攻撃中です、こいつ。ああ、そっか。ない、クリストル。ああ、そういうノーディジー。やばくない、このカード。すげえな。これが、これが裁きの紋章です。はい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 、はい、打ったらシールドいって何回でも。12月に出てる。そう、これは12月で、これはもう出てる。もう出てるやん。この DG がヤバ強になるわけ。これ持っとかないとヤバいね。ヤバいんですよ。なるほど、なるほど。これ超強化されますから。すごい。でもこれだけじゃない。はい、ここだけの話だ。コロコロコミック乗ってるのはまだここまで。はいはい、はい、だけど真の力はまだありますから。実は、実はこれからコロコロ乗るやつかもしれない。あるんだよな。あれ、これはね、コロコロコミ今後も目離せませんよね。目離せないね、これは。この裁きの、そうなんだ、マジでヤバい。すごい。はい、ぜひ今のうちにこの DG を練習しといて。そう、ぜひ DG デッキ練習すれば。そうだ、ね、超強くなります。そうで、それに12月のデッキを加えると、やばい、超最強になる。やばいし、今のうちでヤバいから。すごいな、やべえ。俺もちょっと頑張んなきゃな。はい、ということで、ぜひ今回のコロコロコミもっと詳しい情報載ってるから、はい、コロコロコミ11月号を読んでみてね。はい、ということで、みんなまたね。この動画が面白かった人はいいねとチャンネル登録をお願いします。イエイ。